愛してる、ショートケーキかわいい、モンブラン、カップケーキもありがとう。こんばんは、中村舞です。目がゴロゴロする。こんばんは。こんばんは。まつげ1センチぐらいない？どうですか、まつげある1センチぐらい？ないんじゃない、1センチは結構長いよ。こんばんは、中村舞です。わざわざ化粧せんでも大丈夫なのに。いや今日は普通に化粧しててまだお風呂入ってないだけだからそんななんかわざわざだなんて、そんな、今日は普通にお化粧してたんよ。こんばんは。ありがとうございます。そう、お風呂入る前、ちょ、ごめん、待って、やばい、ちょっと待って、めっちゃ目がゴロゴロして、ごめん。なんだろう、ごめん、うわ、なんだろう、ごめん、待って、ちょっと待って、本当にごめんね。なんか目に入ってるかな、なんか入ってるなんか入ってます、めっちゃ目がゴロゴロする。いい、わかんないそうだよね、ちょっと待って、ほんまにごめん、洋服の毛が入ってたこの服の毛が入ってたすっきり。もげもげ、ありがとう、ギフト。冬モード早いですね、ちょっと秋ですけど、でも暑いよね、まだちょっと、なんか場所によっては暑い気がするとか時間帯でもね。私なんか寒がりなんですよ結構、なんでなんかみんなが普通って言ってる時結構寒かったりするんですよだからちょうどいい。ありがとうございます。なんかね今日は
オフだったんですけど、本当に今年が結構ずっと本当にもう走りっぱなしの毎日を送ってて、なんかそうなの、なんか土日オフって結構珍しくて、そう、ちょっと秋休みよ。なんか結構なんか不規則なのでお休みがあるあるなんですけど、何ですか、全然休みが分散はされなくて、なんか、もう休みドーンみたいな、他はもうちょっとねそう、分散全然されないんですよ。なんでそう、今日はお外出たからメイクしてました。リフレッシュ？やっぱ外に出ると疲れますねなんかお外出ると疲れます。人多かった。3連休の中日だからかな、めっちゃ人多かったです。本当に、うん、天気良かったけど、そう、お姉ちゃんと、そうなんですよ。でもお姉ちゃんも同じような感じなので、一緒に出かけてて全然苦じゃないので、本当にやっぱ姉妹って感じで、今眠いか、いやそんなに、ただね本当に、ベンチとかでマジで寝そうで、二人で本当に眠すぎてやばかったね。姉妹でジロー、あ、お姉ちゃんはジローはちょっと食べないんですよ、あんま。そうなんですよ、眠いのになぜ出かけたか、違うよ、出かけて眠くなるんだよ。なんかね、本当にもうなんかもう自分の体がすごく嫌になるんですけど、出かけてまあなんかお昼ご飯とか食べるじゃないですか、もうそっから眠すぎて本当に歩くのがもう無理で、めっちゃ休憩ばっかりして、お出かけに向いてません。多分今ディズニーとか、ディズニーって言っちゃった、夢の国とかUSJ とか行ったら多分体力がなさすぎて、あ、タワーだよって、ちょっと待って、福ちゃん丸さんありがとうございます。
が猫ちゃん。ありがとわ。これさっきね見つけてきたの。なんかめっちゃ最近断捨離してるんですけど、これを掘り出しました。アリが猫。よいしょ。猫耳見つけてきた。でも猫耳だけ見つけたの。今日の服に合う。あ、ほんま？スクショタイム。猫、唐突な。尻尾ない。誰たちの猫バージョン聞けませんかね。そんなことやったことあるわ。どんなんやってた、わからん。どんなんだっけ、自分でやって自分で覚えてないけど。どんなこと言ってた。ちょっと自分でさ、もう覚えてなくってさ、どんなこと言ってたっけ。ヘニャレたちよ、そんなこと言ってたっけ私。やるときはやるにゃん。え、期待されてないってすっごい楽にゃんだにゃー。あ、ちょっとセリフが思い出せなくなってきた。あ、え、期待されてないってすっごく楽なんだにゃ、楽にゃんだにゃーん。え、期待されてないってすっごく楽なんだよね。あいつはできるわけないって、あ、なんだっけ、セリフが出てこない、もう。やばいやばい。あいつにはできるわけないって、あいつにはできるわけにゃいってみんな思ってるからにゃー。確かにゃー、確かにゃーおかしいね。確かにこういうの向いてにゃいし、一生懸命やらにゃくてもいいにゃー。うん、無理しやがって。いやいや、ちょっと待ってくださいよ。僕はずっとヘニャレだって言われてきたにゃ。僕もずっとヘニャレだって思ってきたにゃ。ここで一回ぐらい頑張ったってそれは変わんにゃいけど、一回ぐらい頑張ってみようかにゃ。ヘニャレたちだって、ヘニャレだってやるときはやるにゃ。へにゃれたおかしい、確かに。堂々とできるのすごい。なんだと、バカにしてんのか。あん、なんだと。かわいい、ありがとう。聞いてる方が恥ずかしい。なんだと？寝ろ。恥ずかしくなってきたやつは寝ろ。起きるな。早く寝ろ。ありがとうございます。急に厳しい。厳しいよ。
俺にも寝ろください。寝ろ、早く寝ろ。おやすみ。寝るんだ。他の耳ないよ。え、動物系、いやないない。これ、え、あったっけ。え、あるかもしれないけど、ちょっとなんかね、何ですか、上にコスプレがいっぱいあって、でいろいろと整理してたんですよ。 そしたら猫が出てきました。うさぎもあったかも。あったあった。鹿？鹿ってかトナカイ？この猫はね、なんかね、昔飼ったんだよね。なんかオキちゃんと一緒に、マジでもう加入して割とすぐぐらいの時に、なんかお決まりでなんか白猫黒猫コーデしようみたいに言って、で私が白猫でオキちゃんが黒猫で、でなんかそれで、そうそう買ったんですよ。でなんかその時に多分耳と手のセットだったかな、尻尾もあったかな、もうなんかどっか行っちゃったんだよね。探したらあると思うんだけど、なんかどっか行っちゃったんだ、耳だけ出てきたんだよね。うわ、何これ、ありがとう、なんかケーキみたいな、ありがとう。そうなの。そんなこともありました。なんかショールーム配信したの覚えてるよ。うーにゃにゃ歌ってた。うにゃう、あ、なんだっけ、うにゃやうにゃうにゃよ。違う、なんだっけ、うーにゃにゃの件ね。猫耳で真面目に喋ってる。だってさ、なんかにゃーんとか言ったらさ、こ見てるこっちが恥ずかしいとか言ってくるから。うるさい。なんだと。ね、私も何やってんだって思ってるよ。聞いて、本当に。うん、思ってる思ってる。思ってるよ。思ってるけど言ってないよ。言ってない。可愛いでしょ。そうでしょ、可愛いって言ってよ。本当に可愛いでしょ。カラオケ、ちょっと猫耳外しますわ、ちょっと。ね、いや、へにゃれたちよはやりません。え、やろか。やりません。え、やろか。うーにゃにゃ、え、うーにゃにゃ、待って、どんなんだっけ。ちょっと待って、じゃイヤホン取らないとないんだよね。
ね、全然待って、うにゃにゃをさ歌おうとしたらさ、うにゃにゃうにゃにゃうにゃうにゃよってさ、なんかうらうらよみたいな感じで歌っちゃうんだけど、どんなんだっけ、え待って、歌おうとしたらなんか別の曲に変換しちゃう、うにゃにゃうにゃにゃうにゃうにゃよ、うにゃにゃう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 にゃよみたいな感じで、なんか別の曲に突然変換されて、なんかあ分かってるはずなのに歌えないみたいなになってる今。ちょっとどうしたらいい、うららうららうらうらよ、ちょっと待って土の子パンダよ味方して、わー、アイドルなんてなんてったってな、で、あ、違うな、トゥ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 カラオケにあるの？え、あるよ。え、うにゃ、ちょっと誰かリズム書いてください、ここにショールームのこのコメント欄にリズムをお願いします。猫耳つけて、ねえ何なんですか、つけてって言ったり恥ずかしいって言ったり、もう、まあ、別の人なんですけど多分何なんですか本当に。うにゃーにゃーにゃーだよ、おお、ううにゃうにゃうにゃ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 、え、うにゃにゃうにゃにゃうにゃにゃにゃ、うん確認したらわかる、本当に、うん、ちょっとわかん、わか、わかるよね、アイドルはうにゃにゃの件、あ待って、なんか2個ぐらいあるんだけど、あ、ん？テレビアニメエンディングテーマバージョン、あ、こっちか、3分58、最後の方は上がるよ、聞けば大丈夫？本当に？私確認してこなくていい？ちょっと事故らない？ちょっと猫耳が見えないな、大丈夫だよ、やればわかる、大丈夫、え本当に、なんでこのいけるよいけるよって、本当にちょっとさ、ちょっと無理だったら止めるわ、ああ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 あ、昔のアイドルなんてだってスキャンダルはノーサンキューだけど今
わかりました。うにゃにゃにゃうにゃにゃにゃうにゃにゃにゃうにゃにゃうにゃにゃうにゃうにゃよーね。うにゃにゃにゃうにゃにゃにゃうにゃにゃにゃ。へにゃれたち、え、ちょっと待ってください。へにゃれはちょっとね。犬でもいけそう。まあ確かになんか何犬かによれば、まあ、犬でもいけないことはないですね。ポメラニアンとか、まあ、でも耳こんな黒くないよね。なんかジェント主義入ってな、入ってないっていうか私踊りたい。ああ忘れられていいんだこれ。全然やらないな。踊りたいな。なんかツアーの時にやった記憶ある。何回かとしか多分やったことない。前にね、ツアーでやりましたね。ありがとうございます。クリームありがとう。へにゃれね。もっと歌って。愛の重さ、愛の重さのさ、感情爆発バージョンでさ、やっててさ、結構さ、俺自分ですごい笑っちゃいそうになってさ、愛の重さ感情爆発バージョン。今日のテーマ何ですか？何もありません。
猫耳つけてるのに。そうです、今だけですから、ちょっとスクショしてください、お願いします。あ、耳がね、ちょっとね、こう引かないといけないんですよ。今日困り眉、いや待って、眉毛の形は毎日変えれるもんではないですかいつもと一緒ですよ。こっちの方がいいかな、ちょっと出し、髪後ろがいいんだ。こうしたらショートニャンニャンにならないかな。じゃあ何どうしよっかな。え、ちょ待って、今何分なんですか51分じゃん、あんまないじゃん。やばい、くしゃみ出そう。あ、ヘニャレ、もうラストですよ、絶対に。もう私もう絶対歌わないですからね本当にもう、見てるこっちが恥ずかしいって言ってた人たち寝たかな、あ、ね、私が寝た、寝ろって言ったから多分寝たよね。絶対にもう、もう私も絶対に絶対に歌わないからね。もう絶対ラストにするわこれ、本当にもう絶対にラストにします。もうよし、へにゃれね、へにゃれ、へにゃれなんだって、へにゃれでいいのかな、へたれ、へたれじゃなくていいの。でちょっと緊張してきた。すっごく楽にゃんだよにゃー、あいつにはできるわけないってみんな思ってるからにゃー。確かにこういうの全然ないし、一生懸命やらなくていい。頑張れって言葉これ以上言いたくにゃい、だって君は十分頑張っていること知っているから、そこそこでいいんじゃない、無気にやることない、辛くにゃってしまったら歩けばいいし、休んだって問題にゃい。人は誰だってだらしにゃい生き物だけど、変わってみたくにゃる、そうこれをきっかけにいけにゃ。
ってさ、なんかかっこ悪くない？ちゃんとやってる人って尊敬するけどさ、そういう人って疲れないのかにゃ。やるよ、僕も適当に。力の入れ具合、誰もそれぞれだろう。汗をいっぱいかけるやつとか、肩で息つくやつとか、はあはあはあ、努力が見える方が評価されやすいけど、ただ黙々と自分なりのペースで突き進むやつもいるってことにゃ。歩幅が違えば、はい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 、スピードも違う、はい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 、順位は競わにゃいよ、ただゴールを目指そう、進めにゃ。ああ落ち込まれよ、昔のまま生きててもいいけど、それをやる意味はニャニモニャイ、しらけてるだけじゃ逃げられニャイ、それでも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 腰を上げて、せーの頑張れ、頑張るんだニャー。非自動性アマー死ぬかせ飛ぶ状況、チャペアペカラキナランダー一見妙本くつけ、褒めてもらえない、はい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 、僕らの人生、そんなのどうでもいい、さりやさやらないか、行くんだにゃ。僕はずっとヘニャレだって言われてきた、自分もヘニャレだって思ってきた、ここで一回くらい頑張ったってそれは変わんないけど、なんかちょっとやってみようかにゃー。ヘニャレだってやるときはやるよ。ちょっと反抗したかも。ヘニャレとかちょっと反抗しましたね。あのあれでしょ、あちょっともう外しちゃったけど、これはちょっとさっき恥ずかしいとか言ってた人はあの見てないことを祈りますね。あ可愛かった、嬉しいよ、そんな風にもうみんな言ってくれてありがとう。これはあの絶対に切り抜かないでください。あたしめっちゃありがとう。じゃあちょっと壇上呼びます。こうすけさん、中地さん、福太郎さん、瀬戸内のお日様さん、はじめだよさん、今日もスキキューさん、ピロミンさん、きなぺこさん、フリーライダーさん、ティーンさん、東京のスワンさん、考えなしさん、1位はドロドンドドン福ちゃん丸さんでした。ありがとうございました。この時間は何だったんだろうか。みんな人生は我に返ったら負けだ、突っ走れ、一日お疲れ様、明日は月曜、あ明日スポーツの日じゃ、明日はスポーツの日です、月曜日、
おやすみ。おやにゃん。飲んでるの、いや一個も飲んでなくて、私これ結構あの、真顔でやってるつもりなんですけど。おやすみ。おやすみにゃん。